ん。うん。私が世界で一番愛しているチョコレート、たけのこの里と、今日は気分でキットカット。もう7時半だ。大変大変。ワイン飲んじゃおう。今日は赤。いただきます。うん、いいね。おいしい。柔らかい。大成功じゃない？めっちゃ甘っ。めっちゃ美味しい。やばい、ご飯が食べれなくなる。あかん。おいしい。うわ。
芯なくなった。柔らかいかもしんないけど。野菜も美味しいね。ごちそうさまでした。来たかも。いい感じっぽい。なんだ。できた。いただきます。間違いない。うまっ。何日。かわいいね。ここの子なの？かわいい。バイバイ。最後にアルパインさんのデジタルミラーをご紹介します。ジムニーは車内が狭いので、キャンプなどに出かけるときは荷物が多くて後ろが見えづらかったのですが、デジタルミラーをつけることで後方の確認がしやすくなって不安が減って安全に楽しくドライブができるようになりました。こちらはドライブレコーダーも搭載されているので、何かあった時の心強い味方になってくれそうです。デジタルミラーやドラレコに欲しい機能は大体ついているのではというぐらい高性能。ジムニー専用の取り付けアームなのでしっかり固定できてガタガタする心配もないし、高画質で昼も夜も綺麗に映してくれます。見た目も高級感が出て嬉しい。
アルパインスタイルさんでスピーカー、ツイーター、サブウーファーを取り付けていただいた際に一緒に取り付けてもらったのですが、スタッフさんも優しいし、商品の特徴も詳しく教えてもらえるので、気になることがある方は相談してみるのもいいかと思います。最後までご視聴ありがとうございました。今後も車中泊やキャンプなど和んでもらえる動画をお届けしたいと思っています。いいねとチャンネル登録をしていただけたら嬉しいです。ではまたお会いしましょう。バイバーイ。